吉田です。サンチャゴという名の羊飼いが宝物を求めて故郷のスペインからエジプトの砂漠へ旅をする。旅の途中で彼はロマの女性、それから王、そして錬金術師に出会い、道中で助けてもらいました。宝物が何なのかは誰も知らない。しかしサンチャゴは旅を通して自分の声に耳を傾けることを学びました。あなたにこの素晴らしい学びをご案内する前に、この本から私が得た教訓を動画の概要欄から必ず確認をしてください。この動画で話しきれない多くの学びを詰め込みました。レッスン1、良かったことを見つけよう。広告代理店で働く山田さんは9時から5時まで働いています。眠い目をこすってベッドから起き上がり、歯を磨いて急いで支度し、そして満員電車に乗り込み出勤をする。月曜日の憂鬱なメールチェック、上司に怒られます。昼食中にもクライアントから電話でクレームが入ります。最後の1時間は時計を見つめて過ごし、疲れ果てて家に帰ります。退屈な1日のように見えますよね。でも山田さんは電車で自分のために席を譲ってくれた老人の存在に気づきませんでした。彼は上司からの感謝のメールを見逃していました。彼は帰宅途中に見知らぬ人が彼に微笑んでくれていたのを忘れていました。毎日が同じで次の日も同じだと、人生で起こる良い出来事に気づけなくなるのです。レッスン2、今を生きる。常に今に集中すれば、あなたは幸せになれるでしょう。人生はあなたにとって盛大なお祭り、フェスティバルになります。考えてみてください。あなたの過去は現在の過去で、あなたの未来は現在の未来です。つまり今が人生を生きられる唯一の瞬間なのです。だから過去を振り返ったり未来を心配したりするのをやめて、今を最大限に活用しましょう。これは過去の失敗から学ぶことができない、将来の計画が立てられないという意味ではありません。毎日意識することを忘れないでください。レッスン3、夢を持つと人生は面白くなる。山田さんは夢がなかったから毎日が退屈だと感じていたのかもしれません。彼は自分の持っているもので満足し、叶えるべき夢を持っていませんでした。多分私たちはみんな夢を持つべきなのかもしれません。27歳の時、私は住む場所を選ばない本物の自由を手に入れるという夢を持っていました。副業で毎日出勤し、いつも何か売れていたので、人生が面白くなりました。私はお客様にご招待されて初めてシンガポールに行きました。世界のお金持ちの考え方や興奮とチャンスに満ちた別世界に出会いました。10年後、私はビジネスで成功し、シンガポールに移住しました。今、45歳になり、日本から世界で活躍する起業家を増やすという夢を持ち続けています。ずっとずっと17年間も消えない情熱なので、
どれだけ成功させても生涯の夢であり続けるでしょう。もし自分の夢が何かわからない場合は、何か新しいことに挑戦してください。何をするにしても夢を見ることを諦めないでください。レッスン4、学び方は人それぞれです。山田さんと私は将棋を学びたいと思っています。私たちは将棋のイベントに参加し、少人数のグループで将棋の指し方を学びます。みんなで質問に答えたりして、山田さんはとても将棋が上手くなりました。でも、私は勝てなくてイライラしています。なぜ山田さんは強くなったのに、私にはできなかったのでしょうか。答えは、人それぞれ学び方が違うからです。山田さんは社交的で、そして言語的な学習スタイルを持っています。彼は同じように学習している他の人と話すことができる社交的な環境が好きです。一方で私は論理的な学習スタイルを持っています。棋譜や解説などの論理的な情報を通じて学習できる静かで孤独な環境が好きです。学ぶにしても教えるにしても誰もが異なる方法で学習するということを覚えておいてください。自分の学び方に合っているか、動画の概要欄に無料で学べるコースのリンクを貼っておきました。ご自身の学習方法に合っているかどうか確認してみてください。ステップ5、自分が良くなると周りも良くなる。私たちが今の自分より良いものになろうと努力をすると、自分の周りのものも全てのものも良くなります。山田さんはいつも怒っている。人々は怒っている人の周りにいることを好みません。彼は認識を改めて怒りをコントロールしようと努めます。彼はだんだん怒りが薄れて、人に対してより友好的になっていることに気づきました。別の例をご紹介します。ジェームスさんは起業家で、月収を50万円から100万円に増やすことに取り組んでいます。そのため彼は自分でビジネスを立ち上げ、そしてより多くの人々にビジネスを成長させる手助けをするように努めています。その結果、周りの人々は彼の成長を見て、彼に刺激を受けるようになりました。当然のことながら、これらの人々はジェームスに引き寄せられ、すぐに彼は多くの顧客に囲まれるようになります。そして多くの仲間と幸せな環境、そして高収入の人たちに囲まれています。私がこれからお伝えする最後のメッセージは、アルケミストのコアとなるメッセージです。レッスン6、自分の心に従う。あなたがどこにいて、そして何をしようと。自分の心からは決して逃げられないので、心が何を言っているのか、聞く時間を作ると良いでしょう。そこにあなたの宝物があります。さて、この本からアルケミストの中で最も有名なフレーズを引用してお届けします。あなたが何かを望むとき、宇宙全体が夢の実現を助けてくれる。When you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it. ご覧いただきありがとうございました。この動画が気に入ったらぜひコメントをください。私はすべてのメッセージを読んで、あなたの意見に耳を
傾けます。